アッラータラどのようにアンビヤアレイヒスサラトウサラムとのお知らせをバシャーラトをしました。アッラータラコラネハダティブラヒムアレイヒスサラトウサラムアブランビヤすべてのアンビヤアレイヒスサラトウサラムのお父さんと呼ばれる子供が生まれる希望もなくなった。年取った。自分の奥さんが年取った後でも、その後アッラータラ、ファバッシャルナーブ、ビブラーミンハリー。あなたにこれから子供が生まれますよって、このバシャールとアッラータラと伝えます。それはハダラティスマイルアレイサラムとハダラタハジャラ。イブラヒムアレイサラトウサラムにもう一人妻がいました。サーラ。彼女も子供の希望があったけど、年取ってどうやってこれから子供が生まれる